ラジオネーム20センチ少年。沢尻エリカに学生時代の卒アルを奪われ、どうせあんたの学生生活なんかしょうもなかったんだからこんなもんいらないでしょと言いながら、俺の卒アルにションベンをぶっかけられ、はぁ、あ、俺の思い出がと叫びながら白飯ガツガツ食いたい。どうなってんすかマジで。なんすかそれ。わかる。わかるんすかそれ。わかるだろ。わかるか。全然わかんねえっすよ。卒業アルバムに、サージエリカが卒業アルバムにションベンぶっかけてくれるのじゃん。ご飯食うんすか。それで白飯食いたいんすか。わかるだろ。全然わかんない。パンはパン、パン、パン。いや、パンでもわかんないです。そういう問題じゃないですわ。飯食うのがわかんないですよ。あげとこう。パン。あ、どっちでもいいけど、どっちでもいいよ。あの、任せますもん、これはね。ゾンビかカープかどっちが来るか、もう皆さんお楽しみにしてください。ラジオネーム、起きてるし。この間行ったマッサージ、ごめんなさい。この間行ったマッサージ店の女性ありがとう。シャワーを浴びて、紙パンツを履くや否や、膨張していた僕の股間を見て、君は優しく笑いかけてくれたね。その時思ったんだ。今日は何かある。個室に入ってうつ伏せになった時はもうフル勃起だった。君は足から揉み始め、肩、背中と、なかなかリンパを攻めてこない。時折サワサワと触れるフェザータッチで僕の股間はもう噴火寸前さ。じゃあ仰向けになってくださいね。期待が高まり、かつてないスピードで体を反転。そしたら行っちゃったんだ。なぜだかわかるかい。反転してフルボッキのチンコがマットに擦れたからだよ。その時の君の苦笑い忘れられない。延長ノーサンキューさん。よくないですね。あげとく。よかったな。素晴らしいスピーチ。